対顔バグった。これ夢に出るぞこれ。はい、どうもこんにちは、めめです。今日も楽しくスマブラスペシャルやっていきたいと思います。今回ですね、顔バグについて触れていこうかなと思います。顔バグね、一時期流行ったんですけど、デデデの顔バグがあったんですけど、なんかできなくなったっぽいので、で、それで新しいね、顔バグの仕方がね、見つかったので、それについて触れていこうかなと思います。やり方は、ドラグーンを使います。まず操作、CP を操作にして、ドラグーンを使います。とりあえず2個だけ拾っておきましょう。そしたら、チューインボム。チューインボムを置いて、もう一人にめっちゃ投げさせる。そしたらドラグーンを3つ目を出して、爆発する前にドラグーンを使って、で、あとここのまま放置。そうすると成功したら、ワリオのね、顔がバグります。バグったかな。あ、バグってるわ。バグってる、バグってる。こわ、目が点になってる。これに関しては何？これに関しては何？顔がバグってるもん、これ。お、ちゃんと食ってる、ちゃんと食ってる。おかしいね、これ。アピールすると治るね。戻ると、戻った瞬間に顔バグがまた発生するみたいな。さあ、次、ヨッシーにやらせてみましょうか。さあ、ドラグーン拾って。じゃあ、ここで放置。果たしてどうなるか。さあ、ヨッシーも顔バグったな。絶対顔バグった。これ夢に出るぞこれ。これはひどいな。これ夢に出るで、これ。これは夢に出るわ。俺の今日のね、多分夢に出てくるよこいつ。このゆっくり歩きしようか。怖っこれ。怖すぎる。え、これこうやって走って近づけられたらマジ怖えよ。怖すぎんな。本命のデデデと行きましょうか。デデデは本命ですね。デデデもあのままなのかな、顔バグ。よし、さあどうなるか。ピキューン。さあ、どうだ？いやー、懐かしみの顔バグだ。いや、これ一番好きだわ。いやー、これね。懐かしいわ。おなじみでって感じだわ。吸い込みに関して顎外れてっけど大丈夫かね。顎外れてるぜ。まあね、ぜひ参考にしていただけたらなと思います。さあ、やっていきましょうか。まあ、デデデか。デデデとドンキ。デデデ側がちょっと苦しいって聞いたことあるけど。まあ、どうなんだろうね。別にそんなことないと思うんだ、僕は。やべ、発生負け。おれぇ。もう、下強がマジで強いね。よっ。投げて。よっ。ゴールドを出しといて。よっ。うわ、痛いね。後ろ投げ。オッケー。いいよ。吸い込んでいく。くそ。いいよ。いいよ。強いな、デデデマジで。これで本当に弱体化入ったらしいからな。俺はにわかにも信じがたいな。よく動。よいしょ。ほい。投げていこうか。よいしょー、クエ。強いな、デデデマジで。デデデが強いというか、これ、ドンキー側がすごいね、苦しそうだな。オッケー、これバーストじゃないですか。バーストじゃないですか。ドンキーコング。あ、つかめない。マジ一緒に死のうや。ひでえ、ひどすぎる。マジか、デデデ強すぎや。
ちょっと待って、音声入ってない気がするんだ。入ってる？入ってるよね。クソ当たんねえか。よっ、おりえ。てか音声入ってるかちょっと不安だな。大丈夫か。クソ当たんねえか。オッケー、下気が強すぎるな。やめて、危ねえ。これミュウツーでどうやって戦えばいいんだ、不安だな。じゃあダッシュ、つえピチュ。結局下方式来てもつえわこのキャラ。おれクソ、クソ当たんない。オッケー。マジつえミュウツー。あった、自滅かーな、ミュウチュウさん。あ、俺やんそれ。ミュウツーは俺やん。ピチューとミュウツー似てるやん。さあ次カービィ。うわー、どうなんだろうなこの相性。大佐、任務完了だ。ケースケ、あぶね。よいしょ、よっ、くそ、出しこい気が強いね。で、久しくね、スネーク使ってねえわ。ジャブジャブジャブ、久しくね、スネーク使ってないから戦いづらいわ、めっちゃ。ダッシュ、クソ当たんない。オッケー、あ、なんで、いいね。危ね、どうやって倒そうか。オッケー。植木をぶっ破しましたね。よっ、チョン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 、投げて、よっ、おっと、ほい、戻ってこれるかな、ジャンプ力。オッケー、くそ、よいしょ。いや、火力が高いの。よいしょ。絶対解くの待ってたわ。やばい、やめてください。まだ、まあまあ 10% 当たられたからいいかなっていう。よっ、浮かされるときついんだよな、スネーク。あぶね、空車が強い、これガーキャンのこの空車がマジ強い。やめてください、すいませんでした戦いづれえな、めちゃめちゃ。でしょ、でしょ、きちー。なんかカービィ苦手だな俺。OK、 おいー、お疲れ様です、さよーなら、ピンク玉さん。いやー、ピンク玉マジきちいな、スネークでやるとき。
はい、ということでね、今回顔バグについて触れてきました。少しでも参考になればなと思います。チャンネル登録、高評価、コメントの方よろしくお願いします。ということで、じゃあね。